というわけで僕の白番ですね。七段戦です。今回は白番の向かい小目の布石で打っていこうと思います。AI は多分コスミつけるんですけど、僕は挟む手を選択したいなと思います。やはり上辺挟んで打ちたいですかね。結構、手抜かれると白から打ちようが特に難しいので、とりあえず大場の左下、この締まりが今非常に大きいので、挟み返すような手もあるんですけど、この場合は挟み返すんですかね。難しいですね。非常に難しい。焦点がはっきりしないんですよね。とりあえず、挟み返します。かけていってもいいんですけど、黒の挟みが緩いので、かけていってもあんまりいいことないんですよね。右下も、黒が、しまってますしね。とりあえず左上が大きいです、とにかく。先手でコスミツケ回れれば不満のない進行かなと思います。ただこういう布石はあんまり打たないので難しいですね。お互いに手を抜き合うっていう進行なので。ああ、これ打たれると困るんですよね。結構困ります。でも、グズむしかないんですよね。打たれたら、基本的にもう、やってくしかないんですけど、困りますよね。跳ねたらどうなるのかとかね。まあ、結局、これは僕ね、あんまり研究してないんで、なんとも言えないんですけど、結構黒さばいてるんですよね、意外と。意外と咎めるとなると難しくて、さばいてるんですよね。打ちようがね、難しいというか。難しいっすね、これは本当に難しいな。まあ、受けときます。まあ、担ぎ出してくれた方が、あんま切りにくいですかね。主張が悪いんで、切りにくいですかね。担ぎ出してくれた方が、っていう意味あるんですけどね。単には、ここで手抜きたいですね。さすがに、もうこれ以上は、ちょっとしんどいかなっていう。打っとくのはもうさすがにしんどいので、ここで手を抜いて、まあ当たりした当てはもう悔しいんですけど、継ぐと、継いどいて、もうすごい悔しいんですけど。ああ、これならまあ、我慢できるんですかね。下がっといて。下がっといて。我慢ですか。切りを聞く、一本決めるかどうかは、決めないで単下がりぐらいですか。まあ、伸びもしょうがなく受けといて。切り決めるかどうかだな。下がりが急所なんで、受けときます。伸び聞かせら、られんのがね、ちょっと辛いんですけどね。まあ、コスミが、この場合、右上の黒に対して攻めになっているので、この場合は我慢してっていう感じですかね。
これはね、切ったらこっち切るしかないので、あんまり意味ないですね、この切りは。まあ。どっちが正解？切る意味があるかどうかですよね。まあ、あんまりないっすか。単に。切りもね、あるんですけど、利かす意味も。まあ、利き筋が増えてしまうんで、裁かれちゃうのでね、いいかどうか。覗きは別に打たなくていいか。まあ、開きぐらいですかね。最後の大場に回って。どっちがやってるかですよね。覗きとかもね、打てるんですけど。まあ、とりあえず、右下入ってって、詰めてくればもう隅生きちゃって、辛いので。で、なんか隅受けてくれば二間で、結構辛いんで、切って。あ、これは辛い。隅つけて辛いので、不満ないですね。まあ、なんで不満ないかっていうと、この二間開きから大ゲーマー打った形なんで、あんまり、まあそんなに働いてないんですよね。まだ左下のね、動き出しも残ってるところなんで。で、これ跳ね継ぎで簡単に切れますよね。これ隅辛いんですよね。辛いですね。で、滑って押さえた時に切りまで入れれるかどうかですよね。単に繋ぐ手も普通なんですけど、まあ切りたいですよね。普通は。ただ飛びと変わってどうか。黒飛ぶ手と変わってね、どうかなんですよね。なんかあんま得してる気もしないんで、単にですかね、ここは。あんまり地が損する手を打ちたくない。まあどうせ、まあ後からでも切り狙えるし。どうせ黒いって入れるぐらいが相場なんでね。これは先手で右下、荒らしたのが辛いと思います。あ、右上ですかね、一番でかいの。左下はね、もうさすがにあんまりちょっかい出さない方がいいですかね。まあ、ここでかいですよね、コスミツケが。ここね、植え付けるとね、どうせ隅で生きちゃうんで。まあ、ここはもう、右辺の方がでかいんで、ここはもう這います。はって、これ打ってくれたことによって、右辺打ち込む手がなくなってるんで、まあこれも我慢しましょう。別に、まあこれはこんなもんなんで、相場。まあ一応、ぐずんでから跳ねるっていう手もあるんですけど、割り込みですかね、ここは。まあこれ、下押さえてくれば切って、黒も、切られた形がすごい嫌な形なんで、それなら白も戦えますね。で、上継ぎなら下渡っといて、打ち込む手がもともとあったところが渡らせてくれてなくなったんで、これは別に不満ないんですよね。ああ、コスミ。コスミは切ってきたらもうっていうことですかね。だったら、切りを見て、ここ、一回覗きたいけど、反発されちゃうかな、さすがに。うん、反発されちゃうね、覗きは。コスミはちょっと上手い手ですね。切ったら、でも、取らせてくれるんですかね。それがどっちがでかいかっていう話もあるけど。飛んだら、ちょっと飛び打ちにくいな。コスミツケが効くから、2軒ぐらいまでいけるかな。
でも2件もちょっと薄いんですよね。同棲も1って必要だし、打ちにくいですね。非常に難しい形になっちゃったな。まあでも2件ぐらいか。あまりこういうところで時間使いたくないですね。どうせ勝負ところが後で来るんで。これ考えてもわからないんでね、こういうところ。時間使ってわかるところで時間は使いたいですね。これもう感覚になっちゃうんで、いくら考えてもわかんないです、正解。ただ切ると、おそらく、その上辺の石は全部捨てるってことですよね。上から当てて。なので、まあ相手の注文を避けるっていう感じですかね。で、コスミツケがね、右辺のここが効いてるので、まあなんとか二間でもやれるかなといった感じ。これはどういう意味かな？まあつなぎたいんですけど、つなげるかどうか。コスミツケって。まあ、というかもうこれは押さえるしかないです。うん。押さえるしかないです。こういうところは。気合上ね。まあ、死んでもって感じのね。まあ、これは跳ねないと、利かされちゃダメですね、当たりを。これは跳ねないとダメですね。ああ。それだと、一応、出切る手が、あるんだけど、どういうことだろう。まあ、出るのか。これはちょっと相手のどういう読みかを聞いときたいね。ああ、多分外から当てるってことか。じゃあ、もうあんまりここも変なことやんない方がいいかな。一間飛びぐらいっすか。ちょっとこの覗き効くか、今ならギリギリ間に合うかな。このタイミングなら。いや、これは絶対ちょっと遅い気もするんだよな。タイミング的に。ギリギリすぎる。ちょっと。ちょっと効かすのがギリギリすぎて怖いですね。反発が。今、もう後からじゃ絶対効かないもん。あ、効いた。これ効くことによって視聴関係が全然変わってくるから。右辺のしのぎ具合がもう全然違うからね。効くと効かないとでは。まあ、これで2軒まで行きやすくなった。うん、若干。若干黒が切りにくくなってるっていうね。こう打つことによって。次切りますよと言って。すぐ切るとかわされちゃうんで、一旦自分のね、石を強化してから。まあ、これはあんまり外から打たない方がいいですね。めっちゃ辛いけど、まあ、しょうがない。もう、あ、辛い。いやー、我慢の一手。いやー、これはもう辛すぎるけどね。これは継ぎますね。種石なんで。まあ、右下40ぐらいか。これ一応割り込む手がないんですよね。シチョウあたりを先に打ってたんで。こういう手を心配しての覗きでしたね。切る手もあったかな。ああ、これは、じゃあ、切らせてもらいましょう。
これはね、めちゃでかい。ここ切れたのが。いや、これはめちゃくちゃでかい。いや、これは、めちゃくちゃでかいっす。ここ切れたことによって、どっちがいいのこれ。まあ、押さえますか。弱い石二つできましたよね、黒に。これがでかいんですよね。いや、まあ、押した方が多分厳しいな。どっちにしろ同じだから。どっちに、次にあった方がいいか、押しにあった方がいいかの違いですよね。まあ、これ多分押しでしょう。で、これでつけるとどうなるかもよくわからんしね。まあ、つけは無理か、さすがに。まあ、渡ってると見た方がいいか。桂馬ぐらいでも生かす。桂馬というか、コスミとか。てか、覗きたいな。覗いたらどうなるの？逆に聞きたいけど。次に変わんなら絶対打った方がいい。いや、多分厳しくいった方がいいっすね。なんか、桂馬とかで生かすよりも、白そんな楽観できるような形勢じゃないと思うんで、これだけ頑張られたら。だから多分もう、取りに行くぐらいの気持ちでいかないと、負けますね。うん、上辺、てか下辺がね、このまま字だとでかいから。50目以上あるでしょ。このままだと。あ、これは。伸びはね、利かさん、まあ、利かすか。いや、ここ急所なんですよ、眼形の。眼形のね。まあ、切りぐらいですかね。ああ、外から当てるべきだった。絶対これ外から当てるべきだったね。これはちょっとやらかしたな、多分。多分やらかした。いやー、これ絶対今のね、手拍子でした。外から当てて分断しなきゃダメだった。ちょっとこれ引かれて、やらかしましたね。これはやらかしましたね。ぶつかってきたら外当てますね。さすがに。外側切られて辛いか。まあ、ただ、渡っとかないと。G 稼いどかないと。これは戦いますね。なんで戦うかっていうと、種石なんですよね、この一子が。まあ、これで。なんか出られても地だけの問題なんで、やれますよね。切りがでかい。とりあえずどうするかだよ。桂馬ぐらいか。まあ、とりあえず、一子もらっときましょうか。
なんだこれは。ちょっと困ったぞ。ちょっと困ったぞ。つけたらどうなる？継ぐと伸びるってことですよ。ちょっと困ったぞ。ちょっとつけてみたいな。ちょっと変化球だな。すぐにいい手があんまりない。曲がりがぬるすぎたね、今。曲がり効いてくれるわけないよね。跳ねてくれると思ったら。ぬるすぎたよね。どうしよう。コスミぐらいか。どうすればいいんだ。これはコスミぐらいか。白が生きてるかどうかですよね、一番の心配は。なんか厳しいんだよ、打ち方が。曲がるわけにもいかないからね。これはもう手抜くしかないのかな？とりあえず、これで様子見れば、一旦様子見るわ。どうってくんのか。ちょっと弱いし、二つできたのが嫌な進行ですね。とりあえず、跳ねるしかないか。とりあえずこの形ができればなんとかしのげるかなといった感じですね。ちょっとやりすぎか？さすがにやりすぎたか？跳ね出してきたらどうなんの？これは一応注文通ったね。注文が通りました。よくわかんない形になるけど、これは抑えるしかないか。これなんだ？切り取りがいいのかな？こうはやれるから、切り取りか。付けから行った方がよかったか。そうだよね。手抜かれちゃうよね、これは。そうか、そうなのか。ダメなのか。どうしよう。コスミつけたらどうなの？でも、コスミつけて仮に取れてもきついよな。やっちゃったよ、これは。
でこすんじゃったんだろう俺。バカすぎるな。なんでこすんじゃったんだろう。バカすぎてな。いやー、生きるぐらいか、じゃあ。いやー、ひどすぎるよ。これはひどすぎるよ。当ててきたらもう根元から継ぐけどね。ちょっと一回チャンス来たな。これは考えどこですね。一回チャンス来た。一回チャンス来たぞ。これは一回チャンス来たね。これは頑張ろう。これはめちゃくちゃチャンス。これめちゃくちゃチャンス来てるな。よく見たら。1、2、3、4。これ逆転したんじゃないか。これは並びできてますよね。辛いけど、辛いけど一応生きてるよね。1、2、3、4。まあ、生きれば勝ちでしょという主張するよ、こっちは。絶対生きてて。これで絶対。で、黒がまだ生きてないから。取れれば勝ちだからもう。もうなりふり構ってらんないよね。もう取れてたら絶対勝ちだから。外側の味さえなければ、こっちが勝ってんだから。1、2、どっちがいい ?3、4、5、6、7。これが効いてるか。1、2、3。4、5、6、7、8。下雨かな。ちょっと意外と難しい。攻め合いだから、ね、一応白も生きてないから、攻め合いですね。抑えて、
押さえは打っときたい。1、2、3、1、2、3、4、5、5、6、7、8。攻め合いだけど、攻め合いはやれそうなんですよね。こっちとの攻め合いもやれそうなのか。二つともやれそうだな。こっちでやった方がいいのか。どっちでやった方がいいんだろう。一、二、三、四、五、六、七、八、九。諦めましたね。1、2、3、4、5、6、7、8、9。あ、なんとかなりそうですね、これは。1、2、3、4、5、6、7、8、9。残り1回です。いや、1、2、3、4、5、6、7。いや、受けときましょう。あー、なんかひよ、かなりひよったね。かなりひよったけど。かなりひよりましたね、これは。当て込んだ方がよかったな。あ、でも、当て込んだ方がよかったな。下羽が形ですね。1、2、3、4、後手と3手なんで、まあ、コウ材がないんで勝ちますね。1、2、3、4、5。1、2、3。1、2、3、4。1、2、3。で、一手勝ってんのか。あ、だから一手勝ちですね。本当に際どいというか。際どかったですね。
こっち助かったのは、ちょっとあれでしたけど。1、2、3、4、5。一応、コウにしないでも無条件で勝ってんのか？ 4 手と、あ、無条件で勝ってたよかった。4手と4手なんで。2、3。いや、よかった。なんとか勝ってましたね。残ってますね、これなら。1、2、3、4。1、2、3、4、なんで。一手勝ってますね。なんとか読み勝ってましたね。投了するかどうかですけど、わかんないですけど。うん、これで、はっきり残ってますね。白が。いやでも、なんとかもう難しいとこもうないんで、よかったですね。秒読みを始めます。秒読み、もう一回しかないところで。これで負けてたらね、さすがに、もう、僕の感覚がおかしいってことになるんで、これで負けてたら、ショックですけど。うん。さすがに右上、こんだけ押し取れれば、勝ってるかなと思います。下がりかな。難しいところがないのが良かったですよね。あんまり。わかりやすいですからね、5が。まあ、これも形勢判断はいらないでしょう。見た目で。いいでしょう。さすがに。わからんな。抜く必要もないか。3、4、5。どこがでかいのか。1目以上。わからんな。普通にわからない。1。2、3、4、5、6、7。あ、わかんない、わかんない。わかんないけど。そこはでかいのかな？もうないですよね、そんな大きいと。抜きぐらいですか。1、2、3、4、5、6、7。これで終わりかな。終わりですかね。まあ大丈夫でしょう。見た目で勝ってるんで。はい。9目半勝ちです。ありがとうございました。今回大逆転勝ちだったんじゃないかなと。いや、一回だけ来たチャンスを逃さなかったですよね。いや、もう本当に
このコスミがひどい手で、このね、大事なコア争いの時にね、効いてないコウ材を打ってしまって、このコスミが、この黒に対して取れると思ったんですけど、効いてなかったんですよね。手抜かれてしまって、で、抑えたいんですけど、ここにぶつかられて、目持たれた形が、取りに行ける形じゃないんですよね。この黒から、まあ、例えば、こうやって置くようになって打っても生きてますよね。だ二眼あるんですよね。なかなか、まあもっと手堅くいけば、うん、まあまあ、ちょっと取りに行けないですね、この形を。上辺の目も、具合もあるので。この大事な時に、向こう、打ってしまったんですよね。効いてないコウ材を。で、ここで、白が一手パスしちゃって、で、ここ生きなきゃいけないってなって、で、これでまあ生きたんですけど、って時に。で、ここでチャンス来ましたよね。これ伸びて黒が頑張った手が、打ち継ぎの手で、まあ引いてれば、息ぐらいはあったんじゃないかなと思うんですけど、この引いた手が、伸びてきた手が頑張りすぎて、これでチャンス来て、ワンチャンス逃さないで、まあここも、全部受け切って、もうこれ取れれば勝ちという形勢判断で、なったんですけど、で、よく考えてみたら、右上も取れそうって、両方取れるっていう状態になって、どっち取っても勝ちっていう状態になっちゃって、これがどう打っても勝ちっていう状態で、非常に難しかったんですけど。まあ、より安全な方を選びましたよね。より安全に。まあ、ここら辺はもう手堅く、打って、攻め合いって勝ちも読み切って勝ちということになりました。まあ、それまではちょっと白が厳しい形勢だったんじゃないかなと思います。というわけでご視聴ありがとうございました。いや、きつかったっすよね。曲がりがぬるかったかな。これね、ちょっときつかったっすよね。地合いがね、全然足りなかったんで、苦しい碁でしたね。曲がりがぬるかったね、この。こんな場合じゃなかったもんね。ぬるいね。